I never see the lights out. They get me overdrive. Fancy on a fast car. This is how you make me feel. Don't stress me now. I got the overdose. I'm feeling it in my bones. And if you say that I'm lying to you, these habits are killing me. I wish I could fall asleep. The problem is you. ケンイチです。いつも化石発掘クリケンチャンネルご視聴いただき誠にありがとうございます。今日も朝来てます。前回前々回全然不発に終わっちゃったんで、皆さんにはいい動画をお届けできなかったと思いますけども、今回は、私が一番初めにですね、骨の化石を取った場所、濃厚な場所なんですけど、そこをちょっと今日チェックしていきたいと思います。ここはね、いろんな人入ってるんで、なくて当たり前な場所なんですけど、あればね、骨の見つかる可能性が高いんで、今日は骨を狙っていきたいと思います。いつも応援してくれてる方ありがとうございます。今日も最後までご視聴ください。それでは今日1時間くらい見て帰りたいと思います。ここはまたね、今年もう1回とか、もしかしたら2回くらい来るかもしれないですけど、細かくチェックしていきたいと思いますので、よろしくお願いします。それでは行きましょう。レッツゴー。よろしくお願いします。いや、こんな感じでがっぱり掘れたんですね。前はこんなんじゃなかったんですよね。過去はこういうところに石がいっぱいここに溜まって、いいやつがないですかね、これね。跡がありますね。もう6月に入ったんですけど、かなりね、草、あとは茎もかなり伸びてるんで、視界がなかなかね、ちょっと見えなくなってきますよね。危ないっすよ、これ。熊には会いたくないです。
お、これはどうだ。おお、これはなんかすごいいい形ですね。うっすらなんかこうゴミがいっぱいありますけど、大体骨は表面に出てるんで。これは貝の跡しかも消えないから、これちょっと割ってみますか。なさそうですね。端っこは2つありますね。なんか跡がありますね、これ。なんか鳩がなんかアンモナイトっぽい鳩ですかね。これ違うか。違うな。
出てくんのよ。怪しいな。あれ怪しいな、これ。熊出てくんだよ。今割ってなかった。あれここ行ったかったかな。面白いな、出てくんだよ。ちょっと本領に戻るか。お、すごい。うわ、もうキノコ出てますよ。何キノコだろうこれ。
派。すごい立派これ。めちゃめちゃ立派です。今日は6月の4日ですね、今日はね。今日6月4日なんで、はい。キノコの匂いする。すげえいい匂いする。あれ多分食べれますね。いや、ここ久々に来ましたけど、めちゃめちゃいい場所っすね。まだ見つけてないけど、すげえなんかいい場所っすわ。ありそう。これは骨ありそうっすわ。見せてくんなよ。あー、ないな。ただマーストリッシアの石は硬いんでね、体力かなり使うんで、必要以上に割らないようにしてます。よし、これ骨だったりかと思う。木か。直石？直石か。ああ、重たい。でかいな。表面なんか出てないかなこれ。いや。やってんな。今出てくんなよ。真ん中綺麗。
ですね。いや今日はなんかやばいぞこれ。今日はなんかやばいです。見つけれないかもしれない。いやーすげえな。この上に行くとねカンパニアンだってのは分かってるんですけど、まあいいとこまで来たかな。悔しいな。クモの巣すごないっすかね。いやーこの全部上流見たことないですよね。結構奥深いっていう話なんで。3キロか3キロか4キロくらいあるとかっていう話なんで、これはもう1日かけないと上がれないですね。ここはねそれぐらいいい場所なんですけど見つけれないっすね。悔しいな。やっぱバンバン割っていかないとダメっすね。今日までにします。今日はいや今日1個も見つかってないっすわこれ。お、なんだ。いて足に飛んできた。これいいね。ない。石は完璧。ない。上の方では見つけたことないんですよね。だからあればいいんですけど。ちょっとカードするところと見つかるんですけど。
よいしょ。崩れてる岩盤のとこに玉みたいなねノジュール落ちてないかな。落ちてないっすね。ないっすね。ないっすね。ない。いやこれやばいな。今日本当に何も見つかんない。こんなことってあるのっていうぐらい今日ついてないっすわ。今までちょっとね良すぎたからないぞ。なんか見つけてから帰りたいと思います。細かいね貝とかはあると思うんですけど、そんなの取ってもどうしようもないんで。たぶん1キロくらいは入ってると思います。 1.5 くらい来てるのかな。おっとなんだこれ、これ足跡かこれ。人間の足跡っぽいな。人間の足跡だな。人間の足跡あったんで来てますねこれね。あったあった、ここまで来てるぞ。誰か やっぱりちゃんとチェックしに来てますね。うわあそこの露頭とかすごいな。あそこの露頭すごいな。うわすげえ。ちょっとこれはどうだ。違うか。違うな。玉みたいなのが落ちないか。あれ怪しいけどな。いや、でかすぎるんだよな、これ。起こせれない。これは。なんか入ってたかもしれない。貝か。
貝。貝だな。よし。貝。ナノナビスの貝。はい、貝。やっとこさ貝にたどり着きました。くそ、ちくしょう、こんなもんか。この辺でもちょっと今あったから、この辺ちょろちょろっと探して終わりですかね、今日はね。今みたいな玉みたいな、ちょっとね、石、いや、これでもちょっと起こせないな。これどうだ。これ玉じゃないな。違う。偶然にも貝の化石を見つけました。ここですね、ここだな。ここまで来たことありますね。うん、ここまでだな。このカーブ、いや、この先ちょっと行ってみたいな。うお、うお、でっけえ蜂。うお、でかかった。あれ、あそこに巣なのか。あそこに巣ある、もしかして。何センチだろう、2、3センチぐらいのでっかいスズメバチがいました。めっちゃ怖かった。もううろちょろしてるんですね。よし、今日はこの辺でじゃあ終わりましょうか。今日は全然見つけなかった。最後の最後で貝の化石ね、しかちょっと見つけなかったですけど、ここはね、まだまだ見つかる可能性はあるんで。いや、この奥すごいな。ちょっと行ってみたいですけど、ちょっと時間ないんで今日は。うわー、これもすごい。骨じゃないよね。なんか、もうちょっと、もうちょっと見るか。もうちょっと。あそこの路頭ぐらいまで行くか。いや、まだまだ怪しいですね。お、すごい、セミ。セミいました。セミです。おっと。こんな昆虫をアップする感じになっちゃいましたね、これね。こんな感じになっちゃいましたね、今日ね。
でっかい石はね、かなりあるんで、ゴツゴツしたやつが。それにね、骨が挟まってたら、かなりラッキーなんですけど、そんなうまくいかないですね。表面に出てってくれればいいんですけど、こういうやつでもね。こんなね、これ動画回さないで行った方が見つかりやすいのかな、これよいしょ。よし、じゃあこの辺のとこで、この辺ちゃちゃっと見て、あ、まだまだ奥ありますね、これね、奥ありますわ、あるわ、これ。割ってる跡あります、ね、やっぱり割ってる跡あるんで来てますね、これね。ここまで行ってんだろう、すごい。よし、今日は全然見つかりませんでした、申し訳ありません。多分3回連続ですかね、これね。3回連続の間に1回ちょっと動画回さないで行ったとこあるんで、そこも全然しょぼかったんで、いやー、クソ、今回もダメでした。これからもね、まだまだ続きますんで、まだ6月入ったばっかりなんで、まだしつこく行けるときは行っていきたいと思いますので、これからも応援よろしくお願いします。いつもコメントくれてる方ありがとうございます。ちゃんと読んでますんで、あとチャンネル登録まだしてない方、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。現時点で確か2200人いってないんで、今年の目標は2300人、地味ですけど行きたいなと思っています。これからも応援よろしくお願いします。友達にも紹介してくれると嬉しいです。ぜひまた次回もアップしたいと思いますので、よろしくお願いします。それではまた会いましょう。さようなら。ありがとうございます。